はい、僕は長野出身なんですけど、その地元の学校とこの新潟デザイン専門学校で油絵を学んでみたくて、その学校の雰囲気とかどういう違いがあるのかなと思ってオープンキャンパスに行こうと思いました。長野の方に、オープンキャンパスに行った際は、どちらかというとこう淡々としていて、その学科の説明をこうしていくって感じだったんですけど、新潟デザイン専門学校はこう学生スタッフの方やこう先生方もこう明るく楽しそうで、なんか雰囲気が良かったなと思いました。親と参加したんですけど、その親は2つの学校をどっちでもまあ自分で好きな方を決めた方がいいっていう感じだったので、僕はまあこう新潟デザイン専門学校の方が雰囲気も良くて、学べることも多いのでこちらにしました。いろんな学校で進路に迷っている場合はオープンキャンパスに来て見るだけでも全然学校の雰囲気だったり、こう他と学校どういう違いがあるのか、まあ、分かるので、とりあえず来てみてください。